します。残りは2周回を切りまして、後ろ攻めから9番の鶴、短期8番の奥出健志郎はこの九州勢に乗っています。7番の柿本大輝は中段の外目車を持ち出していきます。切った9番の鶴良生、これをジャンで叩き切ります。7番の柿本大輝、この3者を出して9番の鶴良生は中段の4番手、3番三谷翔司は後方7番手に置かれました。絶好のポジションが9番の鶴良生。4コーナー回って最終周回と向かっていきます。ジャンで抑えた7番の柿本大輝が主導権です。マークは1番の木村隆弘、4番の野松笠が3番手、関東勢が先頭から3番手、3者を出して中段4番手確保は9番の鶴良生。バック7番手から3番の三谷翔司まくってきますが、3コーナー4番手からは9番の鶴良生がまくっていく。マークは2番の池田博士、そして3番の三谷翔司はまだ後方だ。4コーナー回って直線です。番手を応戦しながら1番の木村隆弘直線コース、しかし伸び込んだが9番の鶴良生か。お疲れ。最後中、そうですね、まあちょっと良かったです。自分では3着ぐらい来た感じがありました。いやもうほとんど分かんなかったです。必死で、はい、もう最後まで踏みましたけど、でも、そうですね、まあ今日今回乗れて良かったです。はい、はい、そうですね、はい、良かったです。後ろ攻めになったんで、とりあえず切って考えようと思って切って、結構すぐ巻き返してくると思ったら結構巻き返してこなかったから、ちょっと踏んで出させて、とりあえずまあちょっと中段はまっちゃったんで、でもその時にはもう足いっぱいやったっすね。でバックを追い風やったんですけど、自分行った時はちょっと前が加速してちょっときてすごくきつかったですね。なんか本当たまたまの一着みたいな感じでしたんだけど。